それでは時間になりましたので、サイクル株式会社大倉さんによる2人チームにおけるバックエンド開発の効率化を求めてです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。2人チームにおけるバックエンド開発の効率化を求めてというタイトルでお話しさせていただきます。まずこの発表のスライド枚数は31枚、発表時間は20分で質疑応答も含むという、まあ、ここは皆さん、時間はね、ご存知だと思うんですけど、一番刺さるだろう層ということで、説明文にも書かせていただきましたけど、小さいチームでリソース不足に悩みつつ、なんとか開発しているような人には、特に刺さるのではないかなと思っております。で、自己紹介です。大倉と言います。レーズリームはですね、ずっとではない。ここの大きな会場になってから、2回目の時からかな？スタッフというか、お手伝いさせていただいたら、オーガナイザーに、していただいて、非常に光栄に思っております。会社はサイクルというところで、農家さん向けのアプリを作っています。レールズ歴大体5年ぐらい。で、お仕事ではレールズ API 作ったり、AWS や。どうちょこちょこと。本当に未だにテラフォームとか使えてなくて非常に辛いんですけど、テラフォームにちょっと移行する時間とかもなかなか取れてないみたいな。で、エディタービームを使っています。で、お品書きはこんな感じです。最初チーム人数が少ないことで生じる問題点とか、開発方針のバランスの話とか、まあ、その本題に入る前の、まあ、前話みたいなやつですね。をしてから、本題の Rails の API に開発に関するツールの話、それとコードレビューに関するツールと、まあ、あと姿勢をどうする、どういう姿勢でか、レビューしていくかみたいな話をしようと思います。で、最初の話で、まあ、チームの話なんですけど、まあ、2人チーム出てタイトルに書いてることからもわかる通りですね。うちのチームは、まあ、今2人でやってます。で、そもそもチーム人数別に OK って言ったわけじゃないので、その2人チームで辛いから、じゃ3人にすればいい、4人にすればいい、5人にすればいいっていうのは、今回はなしです。まあ、うちの会社はベンチャーなんでお金ないんで、そもそも人雇いづらいっていうのもあるし。まあ、あと、少数精鋭がいいんですけど、少数すぎると辛いよねって話がこれからあります。あと、精鋭だけっていうのは、まあ、自分が精鋭だっけとか、こう胸に手を当てて考えるみたいなのがあって、こうなかなか、こう世の中は筋がないという感じですね。はい。で、うちのチームはエンジニア2名。うち1名は私です。じゃ残り1名誰っていうことですね。なんと CEO がやってます。はい。で、バックエンドは2人ともできるんですけれど、フロントエンドに関しては、リアクトネイティブで今これを作っていて、私できないです。ちょっとリアクトネイティブはいろいろと、やっぱり専門性が高い分野ではあるなぁと正直思っています。で、まあじゃあリアクトネイティブを俺ができるようになれば問題解決するのかというと、多分そうでもなさそう。なので今回はその話は一旦脇に置きます。2人チームでここが辛い。プルリクエストは、わかんないコードでも相手が見ないといけないんですよね。3人チームだったら得意な人が見るとかできるんですけど、2人チームってプルリクエストをマージできる、レビューできる相手もマージできる人も相手しかいないんで。相手が、まあ、休みっていうか、まあ、CEO は休まないんですけど、基本的に、一応は。休んでほしいんですけどね。あと単純に忙しかったりすると、コード、なかなかレビューされないなとかって。まあ、それでもまあ、本人に面と向かって言ったらすぐマージ、レビューして回してくれるんで、それならまあ、相談相手が少ないっていうのは、まあ、割とリアルな話で、それもあって結構コミュニティに、まあ、よく出没させていただいています。非常に助かっております。ただ、最大の問題はこれですね。CEO 忙しいんですよ。CEO 忙しい問題っていうのがあってですね。まず、CEO、そうだ、ごめんなさい。今になって思い出した。Twitter に資料流してあるんで、後ろの方で見づらい方は、Twitter から資料をそのまま、同期させてみていただくと、マニュアルで同期していただくといいかなと思います。はい。で、CEO はですね、資金調達その他忙しくてですね、かつ資金調達の方が開発より優先される状況っていうのがどうしてもやっぱり出てくるんですね。そうなってくると、CEO に開発に全時間割いてほしいってわけにはいかないっていうのは、避けようがない。コードの品質を保つためにも、コードレビューは、しないといけないよね。でも、いや、今、面談中だし、これから資金調達のための、用事が入ってくる、予定が入ってるし、みたいになってくるし、何より CEO 自身、ルビー書きたがってます。結構、はっきりまんまになったりするんですね。私としては CEO はフロントやってほしいんだけど、まあ、もう、もろもろと事情があって、なかなか CEO とフロント開発に割ける時間が少ない。続。
エンジニアとしての CEO を最大限にサポートをするっていうのが、ならばできることであると。つまり、資金調達の時間削るとかってやると会社潰れちゃうかもしれないんで、まあそうもいかないじゃないですか。で、だったら、エンジニアとしての時間を、その密度を上げていく、濃度を高めていくっていうことが大事で、そのためにできることっていうのを2つほど考えました。1つは、レールズ側で開発効率をそもそも高めてあげよう。つまり、まあ、一言言うと、まあなんか、あんまりレールズに時間割かなくていいようにしよう。もう1つは、CEO フロントを書くんだけど、そのフロントを書くところとの、そのフロントとクライアントのその折衝にあまり時間をかけないようにしよう。効率的にやっていこうよ。ということ。これらを考えました。っていうので、じゃあ実際どうやってやっていくのかなっていう方針に関して言うと、基本的には効率を重視しましょう。2人チームっていうのは時間はないです。1人、1人の時はもっとないんですけど、2人チームだとチームであればいろいろ問題もあるんで、なおのこと時間はない。CEO は、さっきも言ったように忙しいです。あと、フロントの時間を割きたいです。それはやっぱりフロントエンドが、なんか、いけてないアプリって今の時代なかなか厳しいじゃないですか。あ、フロントエンドの方に、で、ましてや人員のバランス的にもフロントエンド少ないので、時間をそっちに使いたい。が、エンジニアとして、じゃあなんかレールスの方はもう適当に書いて2人でフロントやロールとかってわけにも、なんか、そこはエンジニアとしてはやっぱり抵抗がありますよね。いくらビジネスの要求があるとはいえ。個人的な意見ですけども、やっぱりなんか長い目で見たら、コードの柔軟さとか、そういう、なんか、ちゃんとテストが書かれているところも含めて、さっきのアーキテクチャの、この前の話の、アーキテクチャの話とかもそうなんですけど、やっぱちゃんとアーキテクトされていた方が絶対長期的にはいいんですよ。で、テストも書きたい、可動性も高く保ちたい。で、これらは相反してます。相反していて、効率を高く保ちつつ、コード品質も高く維持するなんてのは、まあ、どっちも最大化するのは絶対できません。できませんから、バランスを考えるんですけど、このバランスを保つための、一つの方法っていうのが、ジェムを使うこと。ジェムのパワーを活かしていくこと。それは何でかっていうと、レールズだからなんですよ。なんか、まあ、なんでレールズを使ったのかっていうと、まあ、二人とも慣れてたからってなるんですけど、せっかくレールズ使ってるんだから、ジェムがあるじゃん。じゃあ、使おうっていうので、レールズの API 開発に関するツールの実際の具体的な使い方とかのご説明にようやく入っています。が、その前にですね、レールズはすでに十分効率的で、そもそもレールズを使えてる時点でだいぶ得をしていると個人的には思っています。私結構レールズ好きです。で、まだ、今うちのプロダクトはちょっと自己紹介でプロダクトの説明をしなかったことからもわかるとですね、まだプロダクトは実はリリースまで至ってないんですが、まあ半年ぐらい作ってるんですけど、まあ半年ですよ、リリース、開発を始めて半年ですよ。なかなか生産性高くできてるなというふうに思って、あります。あんまり長く働くタイプじゃないので、その割にはよくコードがかけてるなと思うんですけど、その理由の一つはやっぱり COC だと思うんですね。コンベンションオーバーコンフィギュレーション、設定より規約。これのおかげでレールズの生産性が高いよねっていうことに関しては、まああまり異論が出ないかなと思うんですけど。でもなんか、じゃあこう考えるわけですよね。規約がない場所に入れていったら、もっともっと効率が上がるよね。レールズの世界で規約が適用されてない箇所って実は結構たくさんあって、そこを、こう、規約で固めていくというか、規約で覆っていけば、もっと効率が上がるんじゃないか。こう考えたわけです。で、どこに導入できそうかなって考えたときに、まあ、真っ先に思い浮かんだのは、JSON で API 書いてるので、普段から。スキーマーだよね、と。スキーマーは、規約を探して導入できそうだよね。あと、ちょっと細かく、なって実装寄りの話になると、サービスオブジェクトって、どうしても皆さん、ほら、サービスオブジェクトもさっきの、あれ、フォームオブジェクトの話がですね、さっき、こちらのバックだったと思うんですけど、フォームオブジェクトとかも割と顔すかしやすいという話があったんですが、やっぱサービスオブジェクトってフォームオブジェクトよりもさらに縛りがないんで、もう放っておくとカオスを通り越してやばいみたいな、ふうに多分なる。なんか、体験がある方もいらっしゃると思うんですけど、ここをなんとか規約導入できたら、Rails のコード自身の、整い方が変わってくるかなっていうふうに考えたっていうのが。あとは RSpec に関しても実は規約が導入できそうだっていうことが、まあ、これは事前の経験から分かっていて導入しました。まず API の話。自分たちで API の規約を考えるっていうのは当然あり得ます。当然あり得ます。なんでスワガー使わないんだみたいな話もあるし、あと JSON ハイパースキーマとかいろいろあるし、が、時間を節約するために規約が欲しいって言ってんのに、効率的にやりたいから規約欲しいって言ってんのに、じゃあ規約一生懸命一から考えようよって言って、
なんか人が通ったかもしれない道を通るっていうのは、なんかこう違和感があって、すでにある規約を活用できたらそれがベストだよね。探してみますとすぐ見つかりましたね。JSON コロン、これ何て読むんですか ?JSON コロン API。JSON API っていうんですかね。で、さらに調べると、Fast JSON API というものを見つけました。これだ。まず JSON API から。JSON API.org に仕様が載ってるので、興味ある方、ご存知ない方は、後で調べてみてください。ふざけた名前で有名な JSON の仕様です。これは Googleability が非常に低いことで有名ですね。だって JSON の API としか言ってないんですからね、これね。はい。利点としては、細々としたことを考えなくても良くなります。例えば、なんか、リレーションシップどうやって貼るかとか、そういうのが、仕様にも入ってる。欠点としては、かなり冗長なので、ちょっとこの間も別の人と、ある人と議論になったんですけど、公開 API に対してこれを使うのはどうなんだってことは、まあ、あるみたいですね。で、これが割と今回メイントピックの一つでして、FastJSON API っていうのを僕らは使っています。これ Netflix によるシリアライザー実装で高速性が売りになっています。ライバルというか、まあ、先発のライブラリーとして、アクティブモデルシリアライザーっていうのがあるんですけど、まあ問題点というかですね、僕らにとってはこれ問題にならないんですけど、問題点っていうのは、JSON API しか使えない。これはアクティブモデルシリアライザーが柔軟すぎることに対する、まあ、その欠点でもあり、利点でもあるわけです。だから別に欠点でも利点でも書かなかったんですけど、JSON API だけが使えるということは、裏を返せば JSON API を使うんで頭はもう使わないんですよ。そこで思考停止していいんですね。これは具体例出すと、フォントサイズが小さくないといけないです。サービスオブジェクトについての規約を考えました。まあ、なんだかんだ使いたいよね。で、レールの外なんで、サービスオブジェクトっていうのは、規約がすでにあるものはないので、なんかないかと思って調べたら、インタラクターって自分発見しました。知ってた人います?インタラクタージェル。すげえ、でも上がるんですね。結構これマイナーなんですよ。ほぼ、2人か3人でした。ありがとうございます。これは、コレクティブアイディアという会社さんがなんか作ってらっしゃって、ディレイのジョブ出してるところですよね、ここね。確かに。で、ビジネスロジックをカプセル化する、要するにサービスオブジェクトを作るためのジェブです。特徴としては、ロールバックの定義が簡単にできるよっていうことと、チェーンできるっていうのが特徴になっている。で、さっきの規約の話で言うと、これ、コールメソッドしか呼べなくなっていって、なんか、どんなサービスオブジェクトでも全部コールを書けばいいんですよ。とにかく。コールさえ書けばよくて、あと全部プライベートメソッドに突っ込むか、で、長くなってきたら、インタラクターを別のに分割してチェーンに書き直すみたいな、なんか、できることはそれぐらいしかないんだけど、それがいい。こんな感じのコードになります。これはテックラジオさんが翻訳されてたブログからいただいたものなんですけど、ちょっと説明、詳細の説明してると時間なくなっちゃうんですけど、基本的にこのコール、デフコール、インスタンスメソッド、まず上でインクルードしてインタラクターを。で、中でデフして、ゴニョゴニョ書いて、失敗の時はコンテクストとフェイルを呼ぶ。で、ロールバックメソッドを呼ぶ、置いておくと、このフェイルを呼んだ時に、作ったコンテクストがデストロイされる。下の方、ちょっと下、後ろの方の方が見づらいと思うんですけど、下はチェーンの実装例になっていて、オーダーをクリエイトして、クレジットカードにチャージして、センキューメールを送るみたいなの一連の流れを全部書くんじゃなくて、3つの別々のインタラクターに書いた上で、それをチェーンするっていう形式です。例えばなんですけど、チャージカードで失敗したタイミングって、オーダー消したいじゃないですか。そのために、この上のロールバックっていうメソッドを定義すると、それができる。自動でできる。感じになっているらしい。なかなか便利です。まだ正直全部使いこなしてはないんですけど。便利です。次。R スペックに関する規約。まあ、しっかり書きたいが、モデルスペックとリクエストスペック以外はあんま書くところがない。リクエストスペックの方がどちらかというと規約が必要なので、探したら、R スペックリクエストデスクライバーというものを見つけました。これは皆さんご存知の方も多いかもしれないんですけど、R 中村さんが作られている R スペックの拡張でして、ディスクライブの引数って普通、R スペックってディスクライブの引数に文字列を渡しても、何の意味もないじゃないですか。あれに意味を持たせることができるんですよね。これもある種の規約になるわけです。R スペックの引数、ディスクライブの中に、で、大文字のゲットを、例えばスラッシュユーザーズってやると、ユーザー一覧を自動で叩いてる。で、あと、例えば、そうだな。プロダクトのショーページを開いてるときは、ゲット、スラッシュ、プロダクツ、スラッシュ、コロン、ID とかってやって、で、スペック本体の中でレッド ID ってやると、その ID にプレイスホルダーに入って、感じのことまでできます。
これちょっと具体入れます。で、あと、これに関しては使ってないけど、まあ、ついでというか、同じ作者の方だったのもあるし、まあ、昔使ってたんで記載しました。オートドックっていうのを使ったことある方もいらっしゃるかもしれないんですけど、これを使うとドキュメントの自動生成までついでにできます。R スペックからドキュメントを生成するっていうツールでして、便利は便利なんですけど、ID の、僕らはあれを使ってるんですね。UUID を使っていて、そうすると、ドキュメントを生成するために ID が変わるんですよね。でドキュメントに差分が発生してとか、なんか昔のバージョンとかでは少なくともそれは。で、なんか Git の差分汚れちゃうね、みたいな感じで結局使わなかった。そう、あとそもそも使う必要ないよ。だから R スペックの方が早いじゃん。二人しか開発人がいないし、ビジネス採用っていうタイプの人はいなくて、そもそも。その辺はフロントの、まあ、CEO が Ruby できるから使ったって感じです。そこまでが大体規約の話。最後、コードレビューの話なんですけど、さっきも話しました。レビューはします。ただ、全部なんかレビューはできないので、ロジックがちゃんとバグってないかどうか、スキーマがとかちゃんとしてるか、追加できてるかなとか。まあ、要するになんか、大事なところだけ見たいんですよ。さまざまな点はできるだけ潰すっていうのが僕らの方針で、そのためのツールとして Rubocop を使っています。Rubocop、サークル CI の中でもう無理やりっていうか、サークル CI の中でバンドレクゼクト Rubocop して、一件でもエラーというか警告が出たら終了みたいな。あと手元のエディタにオートコレクトを、フックでエディタの保存のフックするようなのを入れておいて、で、なんかレイアウトとかインデントとか、スペースが、空行が一個多いとかはもうここで潰します。で、本当はさらにサイダーとか使いたいんだけど、まあお金がないんで誰か金をくれっていう感じですね。で、ルボコップの話はこの間、英語なんですけど、スライドも作ったんで、まあなんか、ツイッターからリンク辿ってください。まとめ。まあ効率と、まあ司会者保守性も捨てない、この両立を目指していくつかのことをやっています。で、一つは規約を導入できそうなところに積極的に入れていく、導入していくよってこと。上の話と被りますけれど、ジェムの力を借りれるときには借りていって、まあ、最大限楽をするよということ。そして、コードレビューに関しては大事なところだけをやりたくて、そのためのツール、その他も、あるので、活用しているよ。という感じです。はい、以上になります。ご清聴ありがとうございました。そうか、あと最初に言うべきだったんですけど、そろそろお弁当がデプロイされるようです。これはスタッフとしての発言です。はい、ありがとうございました。質問が来ているので読み上げたいと思います。R スペックに関して自分のチームでは、フィーチャースペック、カピバラを全面的に採用していますが、いろいろ辛いです。リクエストスペックを広げるためにチームに説得するとしたら、どういうプレゼンができますか？その人にちょっと質問、こっちから逆質問したいんですけど、どこにいらっしゃる？レールズアプリ僕ら作ってるのが、そもそも API しか書かないやつなんで、システムステップとか使いたいけど、むしろ使えないぐらいのノリなんですよね。どっちかというと、まあ、というのは今もう公式でシステムテストサポートされてるじゃないですか。逆になんか、どの辺が辛いですか？一番辛いのは、ランダムで落ちたり落ちなかったり。あ、それ、どっかで、表参道 RB か何かに、その話があったかもしれない。なんか、ツイッターとかで表参道 RB で調べていただいて、やっぱ、たまに落ちるテストとかでググると、資料が見つかるかもしれない。テストしか、ごめんなさい。使ってないんですよ、スペックを。申し訳ない。やっぱり、フィーチャースペック、使えたら使った方がいいっていう、流れなんですかね。まあなんか、フィーチャースペック一番バランスいいんですよね。その実行速度と、そのカバーできる範囲と、その、なんだかな、コストとベネフィットのバランスが多分いいので、それで使われてるのかなっていう感じはします。なんかシステムスペックで本当にカバレージ上げようとすると結構しんどいじゃないですか。多分 UI が入ってくるかな。ということかな。ありがとうございます。じゃあもう一つ、JSON API を採用すると、レスポンスの中に ID やタイプという要素を必須で含める必要があったと思うんですが、例えば AR のオブジェクトを JSON 化して返すのではなく、プレーンな Ruby オブジェクトを JSON にして ERS して返すようなエンドポイントの場合、ID にはどのような値を埋めていますか？
それ、例えば YAML とかからなんかデータソースにしてみたいなイメージなんですかね。やっぱでも、クライアントで使わなければいいだけなんで、ID 空文字でも多分、空文字か、まあ ID っていう文字列でも多分通るとは思います。一応、アクティブ、あ、じゃないや、FastJSON API の、ドキュメントには、デデンと、for Ruby Object って書いてあって、そのアクティブレコードには少なくとも依存が一切ない。ので、もしかするとなんか、FastJSON API が何らかのいい感じのことをしてくれるのかなと思いますが、ちょっとまだその事例は、直面したことが実はないっていう感じです。はい、じゃあ、あと、こう、like がついてるのがあるので、読み上げます。ルボコップのコピーは全て有効にしていますか？それともセキュリティなど重要なところだけでしょうか？あのスライドを見てください。さっきの、むしろこれ今見ますか？ちょっとご飯迫ってるんで、もうちゃちゃってるんで。尽きちゃった。これですね。はい。これが、私たちのルポーピアブルになります。はい。これを見てください。で見えるよね。見えますね。はい。だいたい140行ぐらいになっていて、いわゆるなんていうのかな、ホワイトリスト形式ではなくて、ブラックリスト形式っぽい感じになっていて、スタイル系のコップは結構向こうが多いです。でも残りはだいたい有効ですね。はい、ありがとうございました。じゃあこれで終わりにしたいと思います。本当にありがとうございました。